あだあーいってえ。さあオパーということで始まりましたオパ旅の釣り編ということで、今回は奥多摩の方に渓流釣りに向かっていきたいと思います。自分たちがね住んでるのが千葉なので、この日は3時半ぐらいに起きて朝から車で向かっております。すんげえいい天気。ここっぽいな。ここでここいや、行けなくはないけどね。うわ B さんで来るんじゃなかったぜ。クモの巣がやばすぎここ。うわこれガチっすか。でこれうまいとこ辿っていかないと。こっちかな。こっちっぽいな。ここだここだ。一応道がある。よいしょよいしょ。お分かりいただけただろうか。金ミシンのやつ。熱っ。やべえ。あと箸消毒しとこう。あだエビが落ちちゃった。うまい。違うんだ。絶対魚でしょって思うんだけど違うんだよね、今のね。危ねえ。死ぬかもった。来たー。とりあえずニジマス釣りました。結構いいサイズです。取れました。これどっから上がってきたの。いってえ。いってえ。はい、では、
今回ですね、釣りましたニジマス2匹ですねをさばいていくよ。はい、まずこのニジマスさんですね。お尻のところからハサミを入れます。さばいたニジマスさんですね。串っていうか割り箸にぶっ刺していきます。本当に簡単に包丁で切って、ハサミですね。ハサミで切れば下処理は終わるんで楽ちんです。はい、完成です。いい感じ。じっくり焼いていきましょう。はい、今回の動画いかがだったでしょうか。約半年ぶりぐらいの動画になってしまいましたが、楽しんでいただけましたでしょうか。この期間ですね、いろいろあって、解散しそうになった時期もあったんですが、なんとか乗り越えて出すことができました。で、オパレディオっていうね、ラジオトークの方も始めたりなんかしたんで、ぜひそっちもチェックしてくれたらなと思います。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。せーの、オパー。